多数の領土からなる巨大な帝国ギルサニア。領主様はその中の一つの領地を治めている。静かに吹く風は領主様の頬を撫でる。傍らには物岩のマクロが転がっていた。周囲に生きている者の気配はなく、漂うのはただ死の気配のみ。まるで聖者の土地ではなくなってしまったかのように。みんなで築き上げた領主様の愛する土地は、過去の繁栄の面影をわずかに残すばかりで、荒廃した地となり果てて、突如現れた穴かける幻獣が破壊の限りを尽くしていく。1ヶ月後、悲しみを乗り越え復興への一歩を踏み出そうとする頃、領主様のもとには幻獣を討伐し祖国を守りたいという多くの戦士たちが集っていた。領主様がその中から右腕となる者を選びそうです。兵士たちの瞳には強い意志が感じられる。領主様もまた愛する土地を破壊し尽くした幻獣を自らの手で葬り去ることを固く誓った。これから幻獣を討伐するための戦いが始まる。領主様は自分よりはるかに強大な存在へ立ち向かうための準備を進めている。私はこれでも領主様の秘書官なんですよ。領主様が即位された時からずっと仕えております。少しは信用してほしいです。それにしても今日はとってもいい天気ですね。あの時のことがまるで嘘みたいです。1ヶ月前の惨劇、それはとてもひどいものでした。それでも領主様は分かっていらっしゃるはず。多くの死を悼むのは全ての戦いを終えた後であると。領主様、リズは信じていますからね。私は来たる幻獣との戦いに備えて近隣の領主の部隊との模擬戦を提案しました。幻獣討伐に志願してきた戦士の皆様の中には戦いの経験が少ない方もいらっしゃいます。皆様には少しでも強くなっていただかなくては。領主様には指揮を取っていただきます。指揮官らしく自信を持って指示をお出しください。いよいよ開始ですね。領主様、頑張ってください。
ありました。模擬戦ではありますが、実戦形式の訓練で得るものは多いはずです。模擬戦の後、領主様は一度領地へと帰還しました。対戦相手の戦士が領主様の陣営に加わりたいと願い出ています。戦いを通してつながりを得た戦士は、時に領主様の新たな力になるはずです。領主様、戦士たちを強化いたしましょう。実戦に備えて戦士たちの強化は不可欠です。領主たるもの、常に戦いに備えましょう。より強くなります。もし機会があればどんどん合成しましょう。指揮官たるもの、部隊の編成にも気を使う必要があります。戦士たちの命を守るためにも、部隊編成にも十分にお気をつけください。領主様が十分な施策によって編成された部隊を満足そうに眺める中、突如としてつんざくような轟音が襲ってきました。遠方に視線を投げかけると、山々が赤く見えている。あの日、自身の身に起こった惨劇が脳裏に駆け巡る。気がつくと、領主様は手のひらに血がにじむほど拳を握りしめていました。そして編成したばかりの部隊と共に、炎に包まれた山々に行くそうです。たどり着いた先に広がっていたのは、目もくらむような惨状でした。肉が焼ける匂いが漂っています。それも人の肉が。駆けつけた近隣の軍隊でしょうか。しかし、もはやそれを見分ける術はないようです。再び轟音が轟く。距離が近くなった分だけ現実感を伴い、その音は私たちの鼓膜を激しく揺さぶりました。そして轟音の主は領主様の目の前へと降り立ちました。全身の毛という毛が立つような感じがしました。心臓がまるで耳元にあるかのように、自らの鼓動がドクドクと響いています。圧倒されているうちに空に闇が満ちた。幻獣はゆったりと、しかし同時に激しさも抱えたまま、領主様に覆いかぶさろうとしている。領主様、
漁師様、みんな漁師様の亡霊を待っています。早く指揮をと。あれ、力が入らない。どうして倒れているのかしら。ああ、私やられたのね。漁師様、どうか負けないで。討伐することなど到底不可能。領主様も同じ不安と絶望を感じているのかしら。領主様の心中を察したのか、ナディアさんが慰めの言葉を口にすると領主様に何かを手渡しました。激励か、はたまた皮肉か、領主様が見極めかねているうちに、ナディアさんは現れた時と同じように突然と姿を消しました。ナディアさんに手渡されたものに意識を向ける。領主様の手に握られているものがオーブであった。様々な力を持つオーブを使えば強力な戦士を呼び出すこともできるという。強力な戦士の召喚をすれば幻獣討伐にまた一歩近づけますね。領主様に心配をかけるわけにはいきません。私ももっと頑張らないと。領主様、私はもう大丈夫です。それよりも傷ついた皆様の手当てを。それから数日、再度の幻獣襲来の混乱から人々がようやく落ち着きを取り戻しつつある頃、領主様、領主様、なんとか歩けるようになりました。これでまた領主様のお役に立てますね。それと手紙が届いていました。皇帝の印がついています。ギルサニア帝国の皇帝印が押されている手紙、その印が押されている羊皮紙には特別な意味があります。それは皇帝からの絶対遵守の命令、勅命ということ。帝国領内安堵のため、
北方に飛び去った現状を討伐せよ。源氏の脅威はこの領内や近隣だけではなく、もはや帝国全土に及んでいるらしい。帝国の各地で源氏を討伐すべく幾多の者が決起しているのでしょうか。目の当たりにした源氏の姿、横たわる無数の枕、領主様がまた危険な思いをする必要はないはず。今度いけない。私が弱気になっていたら、領主様の秘書官として領主様を信頼しないと。領主様、領主様なら大丈夫です。領地のみんなのためにも厳重討伐に行きましょう。領主様は厳重が飛び去った北の空を仰ぎました。国を、領地を、そして民を守るため、領主様は厳重討伐の旅路へとその一歩を踏み出しました。後の初代皇帝となる傭兵ギルザ、突如出現した厳重は若き彼に絶望を与えたという。やがて力をつけたギルザは人を超越した力を持って、7日間にわたる激闘の末、厳重の王の討伐を果たした。厳重はついにその力を認め、ギルザに力を貸す契約を結び、彼が大陸を統一する大いなる助けとなったから。昔父からよく聞かされたギルザニア帝国に代々伝わる英雄譚の一節、独り言のようにつぶやきながら北の地へ向かいました。この髪飾り、かわいいでしょ？必ず7が出る幸運のサイコロなの。風が通り抜ける。厳重が出現した禍々しい空の色が嘘のように陽光が照らす爽やかな道を進んでいる。セイ
光よ。光よ。